やっぱり今アウェーでずっと、ね、4連敗したっていうのもあったし、それをしっかり流れを止めたいっていうのと、あとやっぱりしっかり今まで準備してきたことをしっかり発揮するだけだと思ったし、今年初めての試合だったんで、最初少し、ね、緊張はしましたけど、まあ、最後バタバタしましたけど、すごい楽しい90分でした。うちのクオリティを、攻撃陣のクオリティがあれば 2,3 点は絶対取れると思ってましたし、それ実際それ通りになって、まあ、最後の2失点目はいらないですけど、しっかり3失点勝てればもっと良かったんじゃないかなと。とりあえずしっかりもうみんな勝ちに徹するというか、そこだけを意識しましたし、まあ、やっぱ返す返すやっぱ2失点目がね、もったいなかったと思いますし、それをしっかり僕たちディフェンス陣で、ね、話し合って改善できるポイントだと思いますし、しっかり改善していかないと。やっぱりまずは、ね、あの手術をしてくれた先生であったり、その後毎日ケアをしてくれた看護師の皆さんであったり、ね、リハビリを手伝ってくれた先生たちも、あと毎日、ね、遅くまで岸本さんですから、ね、トレーナーの岸本さんがすごいケアをしてくれたのですごい嬉しかったし、もちろんチームメイトたちのすごいサポートというか、今日もすごいみんな見てくれたっていうのもありますし、あとはサポーターの皆さんが今日試合前にコールしてくれたのもありますし、まあ、たくさんの他のチームからもね、いろんな手紙であったりいろんなのもらいましたし、大宮のサポーターから選抜もいただきました。すごい本当に感謝の気持ちでいっぱいです。これからしっかり昇格に貢献できるように一試合でも戦ってきた。